令和2年度調査士試験、見事合格勝ち取られました、合格者の方にインタビューしたいと思います。中山です、よろしくお願いします。おめでとうございます。ではですね、自己紹介の方で、お名前の方をお願いいたします。はい、野村拓也と言います。で、野村さん、ちょっとこっちの方になっちゃうかな。調査士試験を目指した理由ですけども、お仕事は、はい、あ、仕事は今司法書士をやっています。で、調査士事務所も合同でやられてるんですかね。そうですね、同じ事務所で合同で司法書士と土地家屋調査士と、まず一応行政書士っていう肩書きもつけた合同事務所で働いています。はい。で、そこで働いていく中で、自分で権利だけじゃなくて表示もみたいな、そういう感じですか。あ、そうですね、権利はもうそれほど何年か経ってきて、もうちょっと次のステップに行きたいなと思ったので、そこでちょっと、で、何しようかなと思ったときに、一番目に見える形で答えが返ってくるかなと思ったので、そこで、調査士試験を目指そうかなと思いました。で、調査士で、今回初受験ということで、で、午前の部の免除科目もないので、測量司法の試験も含めてだから、午前の部と午後の部、両方、合格されたわけですけども、上がるとアカデミーを選んでいただいた理由ってどのあたりなんですか。そもそももともと午前の部は免除、測量司法を受けて午前の部免除で受かろうとは思って始めたんですけど、はいはい、それがコロナの影響でできなくなってしまったので、結果としてあるんですけど、もともとも本当に測量関係は未経験だったので、どっかの予備校には通う、申し込もうかなともともと思っていて、はい、で、その中でもやっぱりアガルトさんの方だとネット専門でやられてたので、やっぱり講義とかも中山先生の講義とかも聞きやすいですし、画面的にも見やすかったので、はい、やっぱり、ただそれであとネットの分価格も他校さんのよりも比較的リーズナブルな形で提供していただいてたので、そこで総合的に見て一番自分に合ってるんじゃないかなと思ったので、そこで選ばせていただきました。ありがとうございます。で、ちょっとこの辺りはね、いろいろあるんですけど、講座を受講してみてですが、どうですか、その、ネットというか通信が、通信の講座しかないわけなんですけども、実際受講してみていかがでした？そうですね、その通信だけなんですけど、逆に言えばどこでも受講することができるので、例えばその家の中の空いたスペースですとか、隙間時間使ってもできますし、あとは、そうですね、でも基本的には家のところで好きな時間にどこでも受講できるので、仕事で働いてある程度時間が取られちゃうので、そこで空いた時間にっていうことはやりやすかったですね。なるほど、なるほど。ということは、ちょっと戻って恐縮ですけども、勉強のリズム、方法や工夫ということですけども、働きながら大体どのぐらい学習されたんですか。一番最初の本当に勉強を始めた時は、本当にやる気のピークだったのでスタートダッシュっていうところで、本当にもう朝もう早く起きて、でもそれでも朝1時間とか1時間半ぐらいやって、で夜帰って寝る前に、それでも多分2時間とかでやってて、で、一回それこそコロナで試験が延期になった時に思いっきり中だるみしたので、その時は本当に1日30分もしたかなぐらいの時期がしばらくあったんですけど、で、あとそれで結果的に調査試験が予定通りにあるっていうことになったんで、はい、そこでもうスパートかけてガーッとやって今にして思えば、そのスパートがこうそうしたんじゃないかなと思うんですけど。なるほどね。で、こうそうした結果、午後は何位だったんですか。あ、午後全体ですか。はい、全体だと3位でした、ね、すごいですね。自分でもびっくりしてるそこまでもう託したい時も解きますけど、まさか本当に全部あってとは思ってなかったので、体験してみておおってなりました。おめでとうございます。3位合格ということで、ありがとうございますということは、だからなんだろう、午前も、午前試験ね、受けなくちゃいけないって決まった時に、対策の講座で過去問とかも、出したじゃないですか。はい、あれもやっぱり直前にまとめてやられた感じなんですか。あれはそうですね、午前の部の問題を、一通り一回は全部解かせてもらって、で、大体測量司法の方と当然重なる部分が結構多かったので、ちょっとその
あの知識的にプラスアルファの部分が僕全然知らないところも午前の部の過去問に出てたので、はい、もうそこはもうその過去問の部分はしっかりと押さえようと思って、うんうん、もうあとのところはもうちょっと諦めるとかも出たらしょうがないなって過去問に出た新しい部分とはしっかり押さえようと思ってその過去問のところはしっかり、うん、過去問の解説もついてたので、うん、そこのところを中心にして午前は勉強しました。であれですよね、結構そのアガルートって通信なので、まあ、先ほどね野村さんおっしゃられた通り隙間でできるっていう利点もありますし、あの、はい、生講義を追ってないので最初から最後まで一気にこうリリースと同時に講義を受講できるじゃないですか。ああそうですね。そういう意味でその確かにね受講したてが一番熱いんですよ。でそう、その時にこういっぱいできるっていうのも、まあ、利点っちゃ利点ですよね。そうですね。で、あとあのアンケートで見て面白かったのが卓一の解説講義は主張してないんですね、はい、そうですね、あの申し訳ないんですけど、いやいやいいんですよ、卓一解析講座は本当に一番最初の、うん、多分5分10分見て、うんうん、あのそれ以降はちょっと見てないですね、うん、じゃあもうあの本当にやって解説を読んでってそういう感じですか。そう、もうあの卓一はあの司法書士の時にちょっと勉強したのがあったので、うん、まあ、自分あの皆さんそれぞれやり方があると思うんですけど、はい、個人的にはそのもう問題の数をこなしていた、うん、ガーって解いてそれを繰り返した方が自分には身につくなっていうのがあったので、うん、なるほど、なるほど。今自分であの不安になったとか思い出したい時に講義に戻ってそこを修正やり方の方が自分に合ってるなと思ったので、そこはちょっと講義はあえて聞かずに、うん、もう普通に過去問を解くっていうやり方で過去問練習はしました。なるほど、なるほど。で、であの講義に戻るって感じなんですね。その講義というか総合講義。どうしますかと、あの、あ、講義を聞くときに、うん、あの講義番、講座、講義番、はいはいはい、その、番号とか、チャプターとかのメモをテキストにしておいて、で、あの、ここもう一回聞きたいなと思ったときに、そこの記録しておいたそのチャプターの講義をもう一回見るとかはやってました。なるほど、なるほど、なるほど、なるほど。で、最終的には、その追い込みも含めて、過去問ではもう全部できる状況だったんですね。過去問は、そうですね、もう一通りもうラスト直前1週間全部回して、うん、で一通り解いて、まあ、間違えたとか不安になった足が当然あるので、うん、そこを全部一旦パソコンで打ち出して、でそれを打ち出してやつを一回なんで一通り回して間違えたやつを打ち直したやつをあとはそれをもう当日まで何回も繰り返すというところで、やってるうちにもうこれは多分あと1週間なら記憶持つなと思ったらもうそこは消して、あ、面白い、うんうん、持たなさそうなやつをどんどん絞っていって本当に前日とかはもうその最後まで残った足をひたすら何回も読むみたいな、うん、教えてください。形で直前に記憶を追い込みましたね。その最後に残った足って何ですか。最後その時の中の詩、自分でまとめたやつもそれなりにここに一応あるんですけど、うん、ええ、もうなんかあの、まあ、正直多分本来ならとっくにできてる部分だとは思うんですけど、うん、そういうのもあるんですけど、多分細かい、すごいね、あれなんか Excel でこうガーって書いて、パソコンのワードでガーって書いて、ここに丸バツ書いて、はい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 、に見えるんですよ、うん、見やすい人はだいぶです、はい、でここ読んで、うん、まああと不安なところに、うん、多分なんでここが多分僕は苦手だったと思うんですけど、うん、ここのところガムがついて、うん、この印つけたところを多分直前は見てた感じです。じゃああれですか、その本試験の会場に持ち込んだのはそいつなんですね。そうですね、本試験の会場はもうこの、うん、自分で間違いやすそうだ迷うであろうところをパソコンで書いたやつを基本的に持ってきました。いいっすね。いや結構ね、その本試験会場めちゃくちゃテキスト持ち込んでる人とかいますもんね。あ、僕持ち込んであのこれにテキストも普通に持ってってたんでテキスト一通りと、うん、あのまあ、その自分でまとめたやつ、うん、もう当日僕もあのちょっと不安になるんで、当日、あれが見たいなと思った時に、はい、ないとすごい不安になっちゃうんで、見たくなる可能性があるのはもう結果見なかったんですけど、ほとんどでもね、その不安がね解消されるっていうのは大きいですからねはい、で合格はどうですか、実感されたのってどのタイミングですか。そうですね、もうただその僕の場合だとその調査試験が終わった後、ええ、測量司法試験が待ってて、はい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 、
で自己採点をあえてしな迷ったんです。本当にすごく迷ったんですけど、何回もしたいなってなったんですけど、あえてしなかったんです。はい、あのダメだと測量手法のやる気に影響するなと思って。なるほど。もう測量手法が終わって、測量手法のもうあの合格自己採点とかできるようになった時に、はい、もうほとんど、なんで僕あの自己採点を正直してなくて、してないというかその当日合格発表までしてなくて、合格を確認してから自己採点して、あ午前全部あと卓越全部合ってるっていうのがそこで分かったっていうのがねえ、もう真っ先に確認したかったんですけど、うん、ちょっと一旦測量手法が落ち着くまでは、逆に本当に受かってると受かったと思うと、はい、測量手法じゃ受けなくてもいいんじゃないかなっていう気持ちになっちゃう。あまあ、どっちに転んでもね、あれっていう話で、ね、どっちに転んでもダメだったら、うん、まあ、なんか測量手法のやる気にもちょっと関わるかなと思って、なるほど、なるほど、一旦保留にしとこうと卓一全部合ってるっていうのは、まあ、中山も実際自分が受験生の時は卓一全部合ってたんですけど、なんかこうやってて、あれこれ満点かなって思って、って震えません？いや、震えません。何個かやっぱりあの迷ったのが何問かは当然あったので、あのこっちか2番か3番だなみたいな最後の2択でどうしても迷って、ただ僕も そこまで試験の時間に余裕がないと思ったので、卓越はもう見直さないって言ってたので、最初に解くときに決めた判断がもう最後まで行くって自分で決めてたので、いいね、そこでもう一回考えて、もう戻らないんだっていう覚悟で、で最後2択で頑張ってやっぱりコツだよなと思ったのが、はい、結果的にそれが合ってたっていう感じ。なるほど。じゃああれですね、その、司法書士の受験とかも含めて結構自分の中でいろいろセオリーが確立されてるんですね、勉強の仕方というか。その司法書士の時に、まあ、結局同じ法務省管轄の試験なので、そうですね、ある程度のかぶりはやっぱりあるんですよね、はい、あの特に不動産登記法とかかぶる部分も、細かいところは当然違うんですけど、結構重なる部分もあるにはあるので、まあ、そこはまあ同じ勉強法でいいのかなと思って、なるほど。そこを、まあ、やつをそのまま勉強法をもう一回やったっていう感じですね。じゃああれですね、結構司法書士を取られてる先生が調査士を受験するっていうのも、ね、非常に多くあるんですけれども、まあこれ、はい、もうじゃあ司法書士の受験経験っていうのは確実に調査士に生きるって。そうですね、それはもう生きると思います、うん、もう不動産と民法不動産登記法の総論と、あともう調査法はもうほとんどそのまま知識を、まあ、トレースされるような形になるので、そこはだいぶ司法書士からしてみればそこはある程度有利かなと思います、ね、なるほど、いいですね。はい、じゃあ今後の展望ということなんですけども、これはもう、はい、ね、ダブルライセンスでやっていくって感じですかね。ね、今はもうその事務所に勤めている立場なので、まあ、その事務所としてどうやって働き方をしていくかっていうのはちょっとこれから考えていかないといけないなと思うんですけど、今はまだ司法書士として働いている形なので、で、まあ、調査士の実務はまだ、まあ、僕はやってないので、そこをどうやるかどうかっていうところと、まあ、もしあ、すいません失礼しました。もしまあ自分が独立するとなったら、その、まあ、せっかく取った資格なので、まあ、ダブルライセンスに調査士と、もともと持ってた司法書士でやっていこうかなと思うんですけど、ああ、まあ、でも表示に、ね、関するシステムの面が、よりこう明確になったかと思うので初心にも行きそうですよね。そうですね、うん、そうですね、このせっかく勉強して受かった資格なので、そこはこれから活かしていきたいなと思います。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。では、これ皆さんにいただいてるんですけども、野村さんにとってアガルートアカデミーとは何でしょうかと一言で言うと。一言で言うと、もう僕の中で調査試験を、そうですね、もうバイブルみたいなところですね。そう、もう基本も最初に言うて、何かあったらとりあえずそこに戻るっていう、アガルトさんの講義テキストをベースにして、そこから全部勉強するようにしてたので、もう基本に立ち返るっていうか、何か問題解いていて分かんないとか忘れちゃったってなったら、一旦そのテキストに必ず戻って、
そこでもう一回復習するなり知識を書き足すなり、うん、してそこのところをもう一つ軸にして勉強したっていうのがあるので、まあ、バイブルというかそう呼ばせてもらいたいです。なるほど、まあ、いわゆるあの、ね、勉強法のっていう知識の一元化みたいなところですね。そうですね、うん、そこに全て集約させるんで、それに書いてある、それを見ればとりあえず全部書いてあるみたいな。いいですねそんな方はい、ではですね、この動画いろんな方が見られてるかなと思うんですけれども、まあ、同じようにね司法書士として活躍されてる方で調査士をこう受験するみたいな、方もいらっしゃると思うんですが、ちょっと合格者としてちょっとメッセージを最後に一つお願いいたします。はい、まあ、司法書士と違って都市局調査士だと、まあ、計算問題とか、うん、まあ、あったりするんですけど、またはその法務局というか表示に関する登記、権利に関する登記っていうところだと一通りの入り口から出口までっていうところで、うん、一通りのところができるところにはなると思うので、司法書士の業務の幅というか、知識の部分でもだいぶ大きく、周辺知識も身につくと思うので、うん、決してやって、まあ、損はないというか、うん、やって得することばっかりだと思うので、うん、興味ある方は一度、調査士の方を勉強してみるのもいいと思います。はい、ということで、この度は合格、本当におめでとうございます。ありがとうございます。はい、以上で、合格者インタビューでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。